21世紀の国益の追求は沈黙は金といった外交ではいけないと思っています。私たちはグローバルなコミュニケーション能力を発揮して多くの国々と平等にものを言える、そんな外交を務めてまいります。日本代表する国民の国民益を代表するこの日本という大きな言葉をアジアの国々、そして世界の国々に日本を発信してまいります。この日本という国有の文化組織、それは戦争を放棄するという一番大切な根幹にある外交です。例えば北方領土にしても、根室半島と知床半島の間にあるここの歯舞色丹、2つの島は湾内です。その中で安全に操業ができないような国ではダメだと思っています。そこでロシアとの圧力のかからない話し合い、そしてまた南の国も竹島問題、そして尖閣問題も国益を通した戦いではなく、人間と人間と人と人、このコミュニケーションで解決することが私たち緑の風の大切な考えだと思っています。それは私たち日本がエネルギーをいただき、そして私たちがそれを加工してお返しするといったようなコミュニケーション、私たちの日本が活用できる能力、そして海外がいただける能力、それを合致する、そんな政治をしていくと私たちは思っています。緑の風、自衛隊という名前、これを軍隊にしようという動きがあります。私たち緑の風は大反対です。日本国有の文化の中から生まれた組織、災害時には私たちを即助けてくれる、もしも専守防衛ということであったならば、この組織が国軍という軍隊という名前に変えぬ、国を外国の周りの国々を刺激しない、そんな中で私たちは外交をやっていく、目指しています。何言ってんだろう。